ドラドラチャンネル。ご視聴ありがとうございます。ナレーションはなおです。スカーレット。第149話のお話も終わり、残り1話、最終回の放送のみになりました。たけしの病気はどうなるのか、最後の最後までわからないようです。第150話、最終回のお話は、闘病中のたけしだが、意欲的に作刀を続ける。キミコは横で同じく作刀をしている。キミコはたけしとの時間を大切に過ごしながら、幸せを胸に刻む。2年後、キミコはたけしの作品を大崎先生と共に見つめていた。そしてそこへ八郎が来て、第150話、最終回のお話はこのようになるようです。いよいよ、最終回ですね。誰もが気になるたけしの病気のことですが、2年後になるのですね。どうかたけしの病気が良くなっていますように。第149話のお話は、朝食の準備をするキミコのところへ、八郎がお土産を持って名古屋から来たところからでした。八郎は陶芸店に来たお客さんにと買ってきたお土産ですが、何個くらい買ってきたのでしょうか。100人単位は来ると思うのですが、たけしの作品を出品するということで、何かできることと考えてのことでしょうね。たけしは元気そうでした。昨日は10-4で、今日は10-8と言っていましたが、それは元気のバロメーターのことでしょう。元気いっぱいが満タンの10なのでしょうね。8ということはとても元気です。前回、寝たきりで髪の毛が抜け落ち、いつもは元気なテルコと新作をへこませていたので心配でしたが、よかったです。そして、何気ない親子、そして夫婦の会話。夫婦ではないけど、とても普通、良い関係の3人です。そして、陶芸店には草間さんが来ていましたね。少し年をとっている感じがしましたが、相変わらず柔らかい素敵な男性です。いろいろ見て回っている間に、千夜子さんが来て、草間さんの後に続くように作品を見て回って、離れてまた同じ作品を見て、二人はドラマの中では一度も会っていないはずでしたが、千夜子さんは草間さんの顔をちらっと見て首をかしげて、草間さんも千夜子さんを見て首をかしげて、気になった二人の目が合った時に、二人は以前、出版記念パーティーで出会っていたことを思い出していました。なんか、ドキッとしましたね。二人が会うなんて。キミコの人生にとって、かけがえのない二人。この二人がいなければ、今のキミコは絶対にあり得ない。そんな二人が出会うなんて。しかも、以前に出会っていたのですね。ものすごい奇跡だと思います。そして、テルコが来て草間さんに挨拶をしていました。テルコは、千夜子さんとは面識はなかったのですね。しかし、テルコが草間流柔道というワードを出すと、千夜子さんはピンと来ていました。荒木荘で毎朝、キミコが音頭をとって、草間流柔道の体操でしょうか。そんなことを住民はやっていたので、草間流柔道のことは知っているはずです。というか、体に叩き込まれていたでしょう。それから、二人きりで話をしていたようですが、多分、キミコとの出会いや、起こったことを話したのでしょうね。二人とも、昔から知っている気がすると言っていました。
キミコの話を通してお互いのことを知っていたのでしょう。とても良い関係の二人になりそうです。草間さんも千夜子さんもお互い独身なので、もしかしたら本当にそうなったらいいですよね。そして千夜子さんが帰り際に振り向いて草間さんに近づいていき、草間さんの手を握り、これ千夜子さんからと言うて力上げといてもらえます、たけし君に、と。千夜子さんはキミコのことを本当の妹のように思っているので、たけしのことをとても心配しているのですね。それから草間さんはたけしの手を握り、千夜子さんの分と自分の分の力を分けました。たけしは二人分の大きな力を手に入れました。病は気から、この言葉が一番大切だと思っているのは、一般の人より薬や手術をして病気を治しているお医者様なのですよね。ストレスなどは万病のもとだし、病気の進行にも影響すると言われている、こういうことなのでしょうけど、たけしがもらった力は母の大切な人からのものだから、とてもとても大きなものでしょう。しかし千夜子さんが振り返った時は、連絡先の交換でもするのかと思いました。まあ名刺の交換くらいはしているでしょうね。たけしは家を出る前、布団を畳んでいる時、夢の話をキミコにしていました。川原たけしの作品の前には誰もいない、自分の作品を誰も見てくれない、興味を示さない、恐怖があると言っていました。芸術家というのは何のために作品を作るのでしょう。自己満足でしょうか、名声のためでしょうか、お金のためでしょうか。素人の考えですが、多分全てだと思います。自分の納得する自己満足できる作品を作り、世の人々に認められ、名声を得てお金をいただく。キミコが最初に穴窯を始めた時、それがよくわかりました。自分が作りたいもの、自己満足のためにはお金が必要で、お金を得るためには名声が必要。芸術をしているほとんどの人は自己満足、自分の作りたいものを作っているが、名声はなかなか得られず、お金も手に入らない。ごく一部の人だけが名声を手に入れ、お金を手に入れている。大多数の人は名もなき芸術家なのでしょう。キミコはたけしに、誰も認めてくれなくても必ず一人は認めてくれる人はいる、それは自分自身だと。キミコが言いたいのは、自分が思うような作品を作れないのに他の人が認めてくれるはずがないと。だからキミコは家族を犠牲にしてまでも自分の納得する作品を穴窯で作ったのでしょうね。誰からも教わらずに。キミコとたけしは芸術家としてのレベルが大きく違います。そしてキミコのレベルに八郎もついていけなかった、今ではそう思います。そして陶芸店にはキミコよりももっと高いレベルの世界的芸術家、ジョージ・藤川が来ていました。この方はつかみようがないですね。すべての作品を褒め認める、そんな感じがします。素人からすれば宗教のレベルみたいです。自由は不自由だけど、不自由からまた自由が生まれる、そんなことを言っていたと思うのですが、キミコはそれを考えるのではなく感じ取っていたのでしょうね。名人という世界ではなく天才の世界は、感じ取れるか取れないか、そういう世界のようです。そしてジョージ・藤川が何でも書いていいというボードに、たけしはいつもと変わらない一日は特別な一日と書いていました。
闘病を続けるたけしにとって、一日一日はとても大切なもの。だからこう書いたのでしょう。本当は誰も皆、こういうふうに考えて、一日一日を大切に過ごしていければいいのでしょうけど、人は何か、たけしのように病気をするとか、人生に関わる大きなことがない限り、一日一日を大切にしようとしない人が多いと思います。成功している大体の人は、お金よりも名声よりも時間が大切だと言います。だから成功しているとも言えるのでしょう。たけしは病気で余命を言われているのですが、結局皆限りある命なのだから、一日一日を大切にしていければいいですね。スカーレットは次回最終回。寂しいです。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。ご意見、ご感想など気軽にコメントいただけると嬉しいです。